最近、やたらとコンビニが立っている。あなたの住まいからちょっと歩けば、コンビニがあるだろう。コンビニの近くにコンビニができていたりさえする。適度な広さの土地さえあればすぐに、コンビニが建つ。細胞が増殖しているかのようである。ただ、そのコンビニがどんな場所に立っているのかは、ちゃんと知っておいた方がいいかもしれない。単位も稼いでましたし、そろそろいいかな、って思ってたんですよね。2年生になった M さんは、そろそろバイトでもしてみるか、と思ったそうである。地元を離れてのアパート暮らし、大学に通い始めて1年だった。土地にも慣れてきて、友達もできたし、遊ぶ金も欲しい。そこで、近場のアルバイトを探してみた。そしたらね、あったんですよ。町からちょっと離れたコンビニの、バイトで、夜勤務で、深夜手当がつくんで時給も良かったんですが、何より、週1、2日程度も、と書かれているのが魅力的だった。ゆるい。とてもゆるい。いざ行ってみたら、毎週3日は出てもらわないと、困るなぁ、などと言われるのではないかと、心配したが、面接に行くと本当にゆるゆるだったので、驚いた。本当に週2以下で入っている人もいるという。仕事内容も、覚えることは多かったものの、深夜勤務である。客が少ない。それにまだ新人で学生だというので、しばらくは誰かしら他の人がついてくれることになった。職場の人たちも気さくで、嫌な先輩もいない。店長もいい人であった。初めてのアルバイトだったんですけど、こんなに学賃でいいのかな、って、ただ少し、気になることがいくつかあった。まず、店員のみんなが、さっさと帰ってしまうのだという。仕事終わりに裏で喋ったり愚痴ったりって、あるじゃないですか。ああいう客困るよね、とか、あそこの店のパフェが美味しくて、とか、そういう雑談とか、そういうのがまるでない。交代した昼勤務の人は、お疲れ様ですと言って裏に、行ったと思うと、あっという間に荷物を、まとめて店を去る。自分と一緒に働いている年上の、人たちや店長も、時間になれば、はいお疲れです、と、挨拶が終わるととっとと帰ってしまう。かといって仲が悪いわけではない。ドライなわけでもなく、仕事中は楽しく雑談を、したりしている。どうもずっと、終わったらすぐ帰る、ような感じで、この職場は回っているような雰囲気だった。でもまあ、バイトは初めてだったので、どこの職場もそんなもんなのかな、と考えたんですよね。比較対象がないんで、気になることはまだあった。そこね、学生町から少し離れた立地で、うちのコンビニの近くにもカラオケ店や、ファミレスやゲーセンとかが立ち並んでるんですよ。で、車やバイクはたくさん停まってるので、集客はいいんでしょうけど、なぜか、どこの駐車場にも人がいない。普通ほら、カラオケ上がりに車の周りで、タバコ吸ったり、ゲーセンの前でだべったりするもんじゃないですか。高校生とか学生って。そういう姿が見当たらなかったんですよ。みんなさーっと帰っちゃうんですね。先輩店員さんにも一人、気にかかる人がいた。30歳を超えたくらいの、女性で、結構綺麗な人である。シフトの都合かその人と、一緒になることが多くて、美人で気さくでさっぱりした性格だったので、まあ、今日もこの人とか、と、嬉しかったりしたんです。この人がなぜか、いつも長袖を着ている。暑い日も増えてきたというのに、かたくなに半袖を着てこない。冷房が苦手なのかなと、思っていたらある時、めくれた長袖の手首に巻いてあるものが、見えた。数珠だった。数珠ですよ。数珠。割とこう、おじとかで使う本格的な数珠に、見えたんですよね。おしゃれなアクセサリーの数珠じゃなくて、おしゃれ数珠ってのがあるかどうか、知りませんけど、ある日、そのお姉さん先輩と一緒に、夜勤になった。そろそろ未明に並べる弁当や、惣菜が届く時間なので、二人でレジ内で雑談を、しながら待っていたそうでそういえばさ M 君、お姉さん先輩が急に、訪ねてきた。数珠って、持ってる？はぁ、数珠ですか。法事がある時用に、実家には置いてあると思いますけど、そうじゃなくて、今、M さんは面食らった。今ですか？なんでですか？すると今度は、
お姉さん先輩が驚いたように、首をかしげた。M 君、店長から聞いてないの？何をですか？ここで働く、ってなった時に特に何もまるでわからない。店長からは業務上のことを教えてもらっただけだった。彼女は、へえ、そうなんだ、ふーん、と言ったきり、静かになってしまった。その日はそれだけで終わった。そんないくつかの気になる点を、のけば、M さんのバイト生活は平穏無事、天下太平に続いていった。初夏から本格的な夏を迎えたある時期のことである。コンビニの店先に、バイクに乗った不良っぽい奴らが集まるようになった。って言っても、たった3人なんですよ。いつも同じメンツで喋ってるだけで、悪さをするわけでもないし騒ぐわけでもなく、お客さんに絡むってこともないんです。さほど長時間いるわけでもないし、時々入り立てするみたいに、うちでタバコやコーヒーを買ってくれるので、特に咎め立てするようなもんでもなかったんです。不良なので目つきは怖かったけど、そんな無害な不良たちに、店長や他の先輩アルバイトの人たちはやたらと声をかけていたのだという。M さんはレジにいたので会話の全てはわからなかったが、どうも単なる世間話ばかりのようだった。ただ、店長も先輩たちも、ここにいられるとちょっとなぁ、と、言いたげな雰囲気を表情や、言葉の端の間に匂わせていた。不良たちもそれは感じ取っていたらしく、世間話も適当にあしらって、流している様子であった。隣の位置から来てるんだって、と、店長が言ったことがある。自分たちの位置でたむろしてると、深夜巡回の警官が、声をかけてきてうざったいから、こっちの街で流してるんだってさ。ああ、そうなんですか。他の先輩が、応じる。だからこんなところで平気でいるんだな。困ったねちょっと心配ですねそんな会話を耳にしていた M さんだったが、何がどう困るのか心配なのか、さっぱりわからなかったそうである。こんなところ、という言葉も、少し、気になった。ある夜のことだった。その日は小雨がぱらついていたせいか、客入りが少なかった。ただ、いつもの不良3人組は来ている。バイクで走る以外にやることもないのか、こんな夜でも隣の駅からやって、来てコンビニの軒先に座っていた。何ということもない会話を、交わしている様子が、店内から見て取れた。また来てますね暇なのかな ?M さんが言った。そうだね。お姉さん先輩が答えた。今夜もこの人と M さんの二人が、店番である。どうも今日は、仕事始めから彼女の様子がおかしかった、と M さんは言う。なんか、そわそわしてるんですよ。機材に足引っ掛けたり、商品を置くことしたり。気もそぞろ、ってやつですよね。日常作業を、しながら、チラチラと外を見る。不良3人組を見ているのではない。高校と光るコンビニの、看板の先の、薄暗い闇に目を、やっているのである。トレイを落としかけたり、M さんすら記憶しているいつもの、手順を忘れたりする。大丈夫ですかと尋ねてみても、大丈夫、と正返事しか返ってこない。いつものハキハキした先輩ではない。ふと見れば、今日の彼女は長袖の、両手首に数珠を2つ巻いている。あれどうしたんですか数珠。2つもつけちゃって。なんかのおまじないですか ?M さんが冗談めかして、聞くと、彼女はこう答えた。いや、ほら、ここ1年くらい来てないから、今夜あたり来るような気配がするんだよね。1年来てない。来るような気配って、誰が来るんですか ?M 君、まだ聞いてなかったのどういう話を本当に聞いてない店長から、いや、全然。M 君って、地元の人だっけいえ、実家は別のとこで、アパート暮らしですけど、じゃあ本当に知らないんだ。何がですかここって、一時的に集めておいた場所だったんだけど、一時的に、集めておいた。先輩は当惑する M さんを、置いてレジを出て裏へ行き、すぐに戻ってきた。手にはお守りを握っていた。これ持ってなよ。首から下げててもいいし、これ、お守りですよね。そうだよ。どういうことなんですか説明してもらっていいですか
いやー、知らない人に説明するのも、大変なんだけど、なんていうかここって。あ、お姉さん先輩の動きが、止まった。と言いながらそのままレジを、出て、店内を早足で進みバックヤードへ続く。ドアを開け、飲み物の詰まった冷蔵庫の、裏に行ってしまった。裏に消えた途端、彼女の苦しそうな空咳が、聞こえてくる。どうしたのだろう。具合でも悪くなったのだろうか。様子を見に行きたいが、レジを離れていいものか、そう思っていると、暗い店の外から、何か、が迫ってきているのを、感じたという。誰も来ていない。何も来ていない。声や音がするわけでもなければ、匂いもない。風が吹いてきたのでもない。だが M さんには強く感じられた。外の空気が膨らんで、こっちに押し寄せてきている。見えないものがより集まってこの点に、近づいてきている。それがはっきりと分かった。ここにいてはまずい、と M さんの本能が告げた。額に嫌な汗を、にじませながらレジを出て、バックヤードに行った。先輩は倉庫の真ん中で、床に質と手をついていた。ああやばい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 、手足を震わせながらそうつぶやいている。M さんは解放してあげられなかった。立ったまま動けないのだ。売り場とバックヤードを仕切る薄い扉の、向こう、店内に名状しがたい空気が、入り込んで、みっしりと空間を埋め尽くしていくのが分かった。お姉さんが身を起こして手首に、巻いた二つの数珠を持ち、かすかな声で信玄のようなものを、唱え始めた。その頭はぐらぐらと揺れて、今にも力尽きて倒れそうだ。M さんは信玄も受け入も、知らない。何かが迫ってきていることを、感じながら、身を守る術がなかった。彼は薄いバックヤードの扉を、睨みつけ唇を噛んで息を、殺していた。外にいる者が、今にもここに行ってきそうだった。こめかみから汗が垂れて、噛み締めた唇が痛くなってくる。お姉さんは延々と唱え続けている。その信玄らしきものも気休めでしかなさそうに、思えた。どうしたらいいのか、これからどうなるのか、全身が硬直したまま数分が、経った頃だった。ファーン。車のクラクションが響いた。M さんはなぜかそれが、単なる車の、クラクション、だとは思わなかった。葬儀場から遺体を運び出す時の、霊柩車の合図、だと思った。理由などない。ただそうだと、分かった、のだという。それでもまだしばらく、ビリビリと身を焦がす緊張感は続いた。さらに数分後、ようやくふっとそれが途切れた。誰かに肩を叩かれて、もう大丈夫ですよ、と言われたように、不意に気配が去ったのである。荒い息をつきながら、先輩は立ち上がった。疲れ切った顔で、質と手のひらの汚れを払いながら M さんに、向き直った。いやー、やばかったね。ちょっと M 君大丈夫、言われて気がついた。唇の真ん中から額にかけて、精温かいものが流れて、鈍い痛みがある。拭ってみた手の甲が赤くなった。強く噛み締めすぎて、唇を破ってしまったのだった。痛いです。そりゃそうだよ血出てるもん。傷な走行ありませんか？点にあるけど、唇には腫れないよ。うわ痛い。塗り薬とか、ないですかね。そんな気の抜けたやりとりをしつつ、裏から出ようとした。夜とはいえ店内を、ずっと空にしてはおけない。お客さんが来るかもしれないからだ。例えば今夜も外にいる、あの不良の兄ちゃんたちが、コーヒーでも買いに。あの不良たち、どうなった？ M さんの胸が不安で一気に、陰った。何か、が迫ってきている最中、彼らがバイクに乗って走り去る音は聞こえなかった。徒歩で逃げでもしていない限り、彼らは天の剣した、いつもの場所にいるはずだ。外にいつもいる3人、と、M さんが言うと、お姉さんもと声を上げた。やばい。やばいよあの子たち。だから声かけてたのに M さんが急いで店外に出ると、彼らはいつもの場所に立っていた。ただし、2人しかいなかった。もう1人は、と見回してもどこにもいない。もしかして先に帰ったのかと、思ったが、バイクが3台ある。誰も帰っていない。この辺りで1人で行く、用事のありそうな建物と、いえば、
ここのコンビニしかない。ゲーセンに行ったのだろうか？いや、バイクで行くはずだ。あそこまでわざわざ徒歩で向かう意味がない。M さんはいつもの場所で伝っている不良2人に近づいてみた。2人ともいつもの力の抜けた斜め立ちではない。ちゃんとまっすぐに立っている。両手を脇に下ろして、手は軽く握られている。2人はうなだれていた。落ち込んでいるような悲しんでいるような、沈痛な面持ちで黙りこくっている。目がどこも見ていない。M さんはひどく怖かったが、どちらかといえば温厚そうな方の、不良に向かって、と声をかけた。そこからどう続けていいものやらわからず、率直に、もう一人のいつも一緒にいる彼はと聞いた。声をかけた彼は顔を伏せたまま、号を真一文字に結んで、暗い表情のままだった。一言も発してくれない。沈黙に耐えられなかった M さんは、と再び尋ねようとした。すると自分が声をかけた方ではない、怖そうな方の不良が、沈痛な声でぼそり、とこう言った。今、こいつと二人で、見送ったところなんすよ。見送った？すると最初に話しかけた方も、辛そうに口を開いた。俺も、こいつと一緒に。今、あいつのこと、見送ったところなんですよね。ゾッとした。店内に取って返してお姉さん店員に、今のやりとりを話すと、ああそれやばいわダメだわ。私店長に連絡するから、と、早口で言われた。店長を呼ぶ？それほどに大変な事態なのか。店員は気の身気のままみたいな姿ですぐに、来た。M さんがことの次第を説明すると、うわぁ、いやぁ、それちょっとまずいなぁ。まずいねそうなると、ここ1年くらい来てなかったから気抜いてたけど、しかしなぁ、間が悪かったなぁ、とぼやきながらどこかに電話している。どうやら警察らしい。あ、2人とも今夜はもう帰っていいよ。これもうダメだから、あとは、俺やるからさ、勤務時間の新ただ中だった。それなのに説明もないまま、帰っていい、と言われ、M さんは大いに狼狽した。だが事情を知らぬ新人バイトの、身の上である。ましてや店長や先輩の、お姉さんに根掘り葉掘り聞くのもはばかられた。胸にもやもやした嫌なものを、感じながら、その日は夜が明ける前にアパートに、戻ったのだという。翌日からのバイトも、なかなか身が入らなかった。店長や先輩の誰かに、どうしたのか、ここはどういう土地なのか、あの空気とクラクションは何なのか、と尋ねるのは少しはばかられた。警察から先日の件について、電話連絡が来たりしているようだった。しかし店長も警官も、まあこうなったからにはねえ、といった口調で、いなくなった不良のことをあまり熱心に、探していない様子である。様子のおかしかった残された二人のこともわからないし、店長も興味がなさそうだった。むしろ、どうなるか大体知っているので、聞く必要がない、みたいな素振りだった。それがまた、M さんに質問を躊躇させた。このまま働くにはあまりにも、不すぎる。M さんは大学の地元組の、友達に話を聞いてみることにした。あそこで働いてるの？友達の一言目がそれだった。あそこ、どういうとこなのか知ってて働いてる？いや、でもなんかさ、なんとなく気味が悪い感じがあるんだよね。そりゃそうだよお前。知ってたら、よっぽどの根性がなけりゃあの辺じゃ働かないよ。そうなんだ。あそこってほら、一時的に置いておかれた場所だからさ、友達は先輩と同じことを言うのだった。M さんは先日深夜に起きたことについては言わないことにして聞いた。で、あそこってどういう場所なの？一時的に置いといたってどういう意味？友達は腕を組んだ。あのさ、あそこって山に近いじゃん。まあ、近いっちゃ近いかもね。山のふもと、って位置だろ。そうそう、ふもと、って感じ。あそこの山って、でかいトンネルとか、ダムとか作ってあるんだよな。ああ、そうなんだ。昭和の話な。で、昔だとさ、トンネルとかダムとかの工事って、結構雑で乱暴じゃん。まあ、そうだろうね。技術も発達してないしさ。そうするとさ、ちょくちょく、なんか、起きるじゃん。
起きるね。数人から数十人規模で、起きるだろ。そういう時に山から下ろして、一時的に集めておいておいたのが、あの場所なんだよ。M さんはそこのコンビニの、バイトをすぐさま辞めたという。年に数回らしいとはいえあんな体験、もう二度としたくないですから。でもいなくなっちゃったあの人、どこに行っちゃったんでしょう。それに彼を、見送った、って言ったあの二人は、一体何を見送ったんでしょうね。四国のどこかで、2年ほど前に起きたことだそうである。